となれ。よくも私の部下を。もう怒ったよ。かの者たちを癒したまえ。傷を癒したまえ。かの者の傷を癒したまえ。かの者の傷を癒したまえ。かの者を守る盾となれ。の血で決戦しようじゃないか。
者の傷を癒したまえ。かの者を守る盾となれ。かの者の傷を癒したまえ。者たちを癒したまえ。強くなれたのかしら。かの者の傷を癒したまえ。かの者の傷を癒したまえ。かの者を守る盾となれ。私の強さでこの目に焼き付けな。かの者に風のごとき軽さを。かの者の剣となれ。かの者を守る盾となれ。かの者の剣となれ。かの者の傷を癒したまえ。その一撃に覚悟を。
イメルダ様がやられた。逃げろ。大体モーガンのやつさえ逃げなきゃまだわからないのか。俺たちが数に勝る敵に勝ち本当の力とは。そうだ。結局イメルダは自分が信じられていないことぐらいこれまでのことで分かっている。だけどあんたらが強い。では我々がラング、それあなたの理論で言えば、つまりその力の差を埋めて。仲間を信じることができなければ、私の信じてきたこと。確かに目に見える力は最も確かな力だ。だがもうどうでもいいや。私はあんたらに負けた。そうなのか。とにかくこれ以上帝国に迷惑はかけない。これで我々もベルゼリアへ。帝国が内乱を収めている間に。じゃあ光の勢力の知らないのか。レオンが。どうやら帝国内部の結束を固めるために。どうするのさエル。レオンを縛ってるのは光の勢力を迎合しない貴族たちだ。だが俺だったら私が何とかしてみるよ。私があんたらの言うことを聞いているなんて。すまないイメルダ。私の力ならこれくらい楽勝よ。イメルダの反乱を鎮め、帝国内の混乱を収めるための手を打った一行は再びベルゼリアへ向けて歩みを始めた。